98。いきなりですが、この数字何だと思いますか？実はこれ単なるランダムな数字じゃないんです。ある神学のプレイリストに収められた超絶ディープで詳細な講義の数なんですよね。これだけの数の講義を順を追って学び通すって、ちょっと想像しただけでもものすごいスケール感だと思いませんか？そこで気になってくるのが、10年以上に前に作られたこれほどまでに巨大な教育シラバスに人は一体どうやってアプローチしていくのかということです。この膨大な情報量の中に放り込まれた時、私たちはどうやって道筋を見つければいいのか。これすごく興味深いテーマですよね。というわけで早速この謎を紐解いていきましょう。今回はムスタファ・イスラモール氏による包括的な講義プレイリスト、エル・エスマウヌ・ヒュスナ・デスレリ、つまりアンラーのミニカナする講義を徹底解説していきます。これただのプレイリストじゃないんですよ。いかにして一つの巨大なカリキュラムとして機能しているのか、その見事な構造に迫っていきましょう。まずは第一章、記念碑的な進学コース。ここから全体像を俯瞰してみましょまず押さえておきたいのが、このプレイリストが公開から14年以上も経っているという事実です。全98本の動画で総再生回数はなんと25万回オーバー。これって単なる動画の寄せ集めなんかじゃなくて、デジタル空間にどっしりと根を下ろしたいわばオンラインの教育機関みたいなものなんです。14年経った今でもアクセスされ続けるものすごく強固な基盤がここにはあるんですよね。続いて第2章は圧倒的な基礎導入部。このコースの緻密な土台作りについてです。このコース、実はいきなり個別の名前の解説からスタートとはならないんです。まずエスマーヤ・ギリシュ、つまり名前への導入というセクションだけで第1課から第9課まで続きます。しかもそれぞれの課がさらに細かく分かれていて、なんと導入部だけで合計19本もの独立した講義があるんですよ。めちゃくちゃ手厚いですよね。その初期段階の流れを見てみると、ステップ1の第1課から第4課で幅広い概念を導入し、ステップ2の第5から第8課でその文脈をぐっと深掘りし、ステップ3の第9課で最終的な準備を整えるという構成になっています。これだけ大規模な前置きがあると、これから本当に本格的な学びが始まるんだなって心構えができますよね。実際ステップ1の記念すべき最初の講義単体だけでなんと7万2000回というものすごい再生回数を叩き出しているんです。それだけ多くの人がこの学びに引きつけられたってことですよね。さて第3章、深掘り、核となる単独の名前。ここからいよいよ個別概念への移行です。盤石な土台が完成したら、いよいよ個別のコアな概念にフォーカスしていきます。最初に教えられるのはラブ、エル・ラーマン、エル・ラヒーム、エル・メリク、エル・ケリムといった名前です。こうやって最初に取り上げられる名前を並べてみると、このカリキュラムがどういう順番で進学の基礎を組み立てていくのか、その明確な出発点が見えてきますよね。で、ここが本当に面白いところなんですけど、先ほどの幅広い導入部とこの局所的なアプローチのコントラストに注目してみてください。導入部全体で19本もの動画を使ったのに対して、今度はラブというたった一つの最初の概念を説明するためだけに第10課から第12課にかけて合計7本もの講義を費やしているんです。一つのテーマをここまで徹底的に深掘りする、これがこのコースの最大の特徴といっても過言じゃありません。実際の数字を見るとさらに納得ですよ。ラビオの講義が2万回、エルラヒマンが2万6000回、そしてエルラヒニーが1万6000回と、どれも一貫して強い数字をキープしています。これってつまりみんな最初の動画だけ見て満足して離脱したわけじゃなくて、基礎的な単一概念の深い解説にものすごく熱心に継続的についてきている証拠なんですよね。そして第4章、上級編、テーマ別のペアリングに入っていきます。初期の形式ではラブみたいに一つの名前を複数の動画でじっくりと扱っていましたよね。でも後期になると講義のペースが一気に加速するんです。エルハイエルとエルガッパーのように互いに補完し合う2つの名前を1回の講義でセットにして教え始めます。視聴者の理解度が深まってきたタイミングを見きらかったまさに絶妙なアプローチの進化ですよね。具体的なペアの例を挙げると、第47課のエル・ファーテルとエル・ハーリック、第51課のエル・ハイとエル・カイユーム、第60課のエル・カリーブとエル・ワーリスといった具合です。コースが進むにつれて類似性や対比性を持つ複雑な概念がどんどん統合されていくんです。
つまりそれまでに培った知識をフル活用してより高度で立体的な理解へと学習者を引っ張り上げているわけです。本当に計算し尽くされたカリキュラム設計だと思いませんか？最後に第5章、何十年にもわたる持続的な影響力、この驚異的な視聴者維持率について見ていきましょう。ここで再生回数の推移を見てみると、個人的にすごく感動するポイントがあるんです。最初の第1ダッシュ一家が7万2000回の大ヒットを飛ばしたのはまあわかるじゃないですか。すごいのはその後です。序盤の第13課で2万6000回、そしてなんと高度なペアリングが行われている第51課でも同じく2万6000回の再生数をがっちりキープしているんですよ。2万人を超える熱心なコアファンが第50課を超えてもなおこの学びにどっぷり没頭し続けている。これ客観的に見て本当にヤバい数字です。しかも今から13年前に公開された第61課エルムーシブとエルアフィズの講義を見てみると未だに2万2000回も再生されています。上級向けのペアリング講義が10年以上経っても全然色あせることなく圧倒的な価値を放ち続けているんですよね。優れたコンテンツと完璧な構造は完全に時間を超越するという何よりの証拠です。こういう現象を私たちはシラバス効果と呼んでいます。単に関連動画をまとめただけのコレクションとは全くの別物です。これは段階的にレベルが上がっていくよう綿密に設計された複数年越しの教育ロードマップなんです。この巧みな構造がたまたま見つけたカジュアルな視聴者を気づけば画面の向こう側の超熱心な学生へと変身させてしまうというわけです。さてここまでこの巨大なキャリキュラムの全貌を紐解いてきましたが、最後はあなたにバトンをお渡しします。圧倒的な基礎から始まるあの導入部か、それとも一つの概念を徹底的に深掘りする初期講義が、あるいは高度なペアリングで知的好奇心を刺激する後期の講義が、この98段階にも及ぶ壮大な旅のあなたはどの部分から真っ先に探求してみたいですか？ぜひご自身の目でこのシラバスの奥深い世界に飛び込んでみてください。それでは今回の解説はここまでです。最後までお付き合いいただきありがとうございました。